こんにちは。素敵ソングショップの歌の店長をしている谷健です。谷健のふるさとってさ、うん、岡山県っていうね惜しい。でもね、覚えててくれてありがとう。僕はね、兵庫県の佐用町っていうところの出身なんだ。これね、岡山県と兵庫県の県境だからね、よく岡山県で間違えられるんだけど、うん、兵庫県です。そうなんだね。うん、そう。このね、僕はその佐用町っていうところはとっても星の綺麗な町で、このふるさとのことを思って星を見に行きませんかを作ったんだ。うわぁ、行ってみたいピヨあ、じゃあ今度一緒に行ってみようか。うん、それじゃあみんなも自分のふるさとを思い出しながら聞いてください。星を見に行きませんか。星を見に行きませんか。僕の生まれた町に。特急列車で数時間、ひまわり畑に囲まれて、見上げた夜空は、ホタルが飛んでいる。星を見に行きませんか。僕の生まれた町に。東京で暮らしてもう何十年か経つけれど、やっぱり夜空を時々思い出す。星を見に行きませんか。僕の生まれた町に。